はい、こんにちは。まるんぽチャンネルのまるパパです。はい、今はですね、青森県の十和田市にいておりまして、道の駅十和田っていうところにいてるんですけども、はい、今回はですね、ちょっと青森をね巡ってみたいと思います。はい、ぜひ最後までねご視聴いただけたら嬉しいです。では、行ってきます。はい、恐山の方に着きました。ちょっとね、こちらの方を観光したいと思います。結構車止まってますね。恐山の方に着きました。今ね、ちょっと降りたんですけど、すごい硫黄の匂いがしますね。温泉が湧き出してるっていうことですよね。はい、ちょっと中に入っていきたいと思います。はい、こちらの方でね、入山料を払うんですけど、大人1名500円ということで、ペットはねちょっと入山できないということです。で、開門時間の方は、朝の6時から夕方6時まで。で、恐山大祭とかなんか、祭りがねあるみたいなんですけど、7月と10月にこちらの時にね、なんか調べてるといたこさんがおられるみたいですね。はい、ちなみにいたこさんっていうのは亡くなられた方と話ができる、通訳みたいな感じなんかなっていう感じです。はい、あとなんかこちらの方にお清めの使用はご遠慮くださいということでね書いてあります。はい、では入っていきます。すごいな。すごい。はい、こう参道を歩いてるとね、参道の端の方に溝があるんですけど、見てるとね、色がちょっとやっぱり温泉っぽい色してるんでね、はい、こちらからに硫黄の匂いがしてるかなっていう感じです。なんかあそこに風車がいっぱい並んでるんですけど、ああいうのがちょっとなんか神秘的というか、なんか独特な雰囲気を醸し出しますね。はい、門をくぐるとね、またこんな感じになってて、なんか向こうにねいっぱい立ってますね。これなんて読むんやろ。霊罰の湯っていうのかな、あと古滝の湯っていうことで、なんか女湯男湯っていう形で温泉がやっぱりあるみたいですね。はい、ちょっと入れるかどうかは分かんないですけど、はい、今はねなんか女湯って書いてるんで、これ時間制なのかもしれないですね。はい、両方とも女湯という感じで書いてます。入れるんかなこれ。はい、なんか聞いたらね、先ほどのこちらの温泉の方は無料で入れるみたいで、ここはもう固定で女湯みたいですね。向かって右側、こちらの方がですね、男湯の温泉があって、はい、薬師の湯っていう感じでね、はい、無料で入れる比喩みたいな感じですね。はい、温泉の方ね、ずっと間を抜けながら来ると、はい、こんな感じでね、地蔵殿っていうね、はい、建物があります。結構立派なね、はい、建物になってますね。多分、この左手ですね、こちらの方をぐるっと、歩きながらね、ちょっと景色を楽しむっていう感じになるのでしょうか。景色を楽しむっていうのが適切な言葉かちょっと分かんないですけど、結構ね山の方まで入っていく感じですね。はい、こちらの方がねずっと参道があるみたいで、結構ね周りは石がゴロゴロ転がってるんですけど、一応ね道の方はこうやって綺麗な感じで、整備されてるというか通り道があります。はい、この辺りね結構ちょっと硫黄の匂いがきついなと思ったらね、はい、こんな感じで硫黄が湧いてるっていうのかな、温泉が湧いてるっていうのかな、ちょっと分かんないですけど、はい、湯気がポポポと出てますね。あそこから匂いを発してるようです。卵臭い。向こうの方もですね。はい、ちょっとねここの階段を上がっていきたいと思います。はい、ここをねずっと上がってくると結構ね、上からさっきの石のところっていうのが一望できる感じで、はい、こんな感じですね。はい、いい景色って言っていいんかなが広がってます。はい、
ずっと上がってくるとね、そんな言うて上がってないですけど、ちょっとこのクマに注意とかやめてほしいです。怖いしかも今一人やし、ちょっと頑張って登っていきたいと思います。はい、先ほどのねクマの出るというところを上がっていくと、はい、不動明王が佇んでますね。はい、ここでちょっと行き止まりみたいで、また戻らなあかんみたいです。はい、もうここはね、ここを登った人しか、はい、見ることのできない感じです。しんど。はい、ちょっとねクマが出たら怖いんでね、はい、頑張って下にすぐ降りていきたいと思います。はい、ちょっと降りてきました。さっきねクマに注意はあそこですね。でずっと歩いてきて、こちらの方がね太子堂っていうねところらしくて、でさらに向こうにね、はい、なんかあるので行ってみたいと思います。はい、こちらの方はね永大無縁碑っていうのと大平和観音かな、はい、っていうのがあって、はい、あとね後ろをね見ると山とね湖ねが望むことができます。なんかあの辺とかもなんか東屋がありますね。ちょっとそっちも行ってみたいと思います。はい、ずっとね湖の方に向かって、歩いてるとなんか右にそれる道があって、ちょっとそっちを覗いてみるとねすごく大きいね仏像というのかながあったんで、ちょっとそっちの方に行ってみたいと思います。結構やっぱり広いですね。結構こうなんていうか起伏があって先が見えないので、どれぐらい広さがあるのかなっていうのがちょっと分かんないんですけど、行くとやっぱり結構広いです。はい、これ八葉塔って読むかな、ちょっとわからないですけど来ました。すごく大きいねこの仏様というか、はい、が鎮座されてますね。はい、ということでここはね一番、右の奥の方っていうかなになりますんで、またねあちらの湖の方ですね、あちらの方に向かっていきたいと思います。はい、こちらね恐山ずっと歩いてると、今日は特に平日なんであんまり人も多くなくて、場所場所によってね一人になったりするんですけど、なんかすごいなんか不思議な、なんて言ったらいいんやろ、雰囲気気持ちになるというか、なんかこう嫌な感じではないんですけどね、はい、そんな感じがしますね。はい、昔からちょっとなんか恐山ってすごい怖いイメージがなんとなくあったんですけどね、幼少の頃。全然なんか今はそんなことなくて、はい、なんかこれはやっぱり来てよかったなっていう感じですね。ただなんかあそこにマムシ注意って書いてるんで、クマとかマムシとかは出るみたいですけど、その辺りだけ気をつけながらね、はい、来ていただくのもいいのかなと思います。はい、ずっと奥に進んでいくとねこういう風な感じの建物が出てきて、ちょっと中気になるんですけど、その前にねこの血の池地獄っていうのが出てきたんで、はい、こちらの方ちょっと見に行きたいと思います。お手洗いもありますね。血の池地獄、なんか別府温泉を思い出しますね。なんかいろいろとわらじとなんていうの、はい、がかかってますね。どこのことなんやろ。特に血の池地獄っていう表記はあそこ以外ないですね。この辺がそうなのかな。はい、こちらの方戻ってきました。はい、何か線香昇降するところとね、はい、中入れるみたいなんでちょっと入りたいと思います。はい、こんな感じで地蔵尊ですね。お地蔵さんが中にいました。こちらの方は延命地蔵尊とかね、はい、がおられます。はい、湖の方に出てきました。はい、あれが東屋ですね、上から見えてた。でお隣にお地蔵さんが、はい、鎮座します。
すごい独特の雰囲気。これはもうここでしか味わえへん雰囲気ですね。はい、ここは何のお地蔵さんなんやろ。希望の鐘っていうのと、あれ何、鎮海の鐘っていうのかな、はい、があります。後ろは綺麗なね湖、極楽浜っていうみたいですね。そこに書いてますけど、すごい綺麗。はい、先ほどのねお地蔵さんの裏を見ると、東日本大震災の哀悼の字っていうことでね、はい、書かれてますね。はい、それぞれの方行ってきました。一応ね、今後ろに見えるお土産物屋さんとか、あとお食事処なんかもねあったりします。はい、ぜひねこちらの方も立ち寄ってみていただけたらいいのかなと思います。ということでね、はい、次の目的地に向かいます。はい、尻屋崎の方に来ました。目の前にね大きい灯台がね見えますね。はい、こちらの方はね、冬季、12月から3月までの間は入れないみたいで、日中ですね、朝の7時から16時45分までしか入れないっていう感じみたいです。ここでいいんかな。はい、お土産物屋さんとか食事どころもあるみたいなので、はい、こちら立ち寄るのもいいと思います。神立目、寒い立つ馬って書いて神立目って呼ぶんですけど、そういう馬とあと牛の放牧場ということで、ペットはね一切この、付近ですね牧場なので、出さないでくださいっていうことですね。はい、あと牧場にダニがいるから気をつけてくださいとかいろいろ書いてますね。はい、っていう感じで、はい、目の前に灯台が見えてるので、もうちょっと近くまでね見に行きたいと思います。はい、尻屋崎灯台ですねの前に来ました。むちゃくちゃ大きいですね。多分今まで見た灯台の中で一番大きいかも。はい、北海道とかにある灯台ちょっと見たことないんですけど、に比べるとどうかちょっと分かんないですけど、今までねちょっと本州というかの中で見てきた灯台の中では多分一番巨大かなっていう感じですね。結構見応えがあるのと、やっぱり灯台があるんでね、周りは海になってるんで、海とかのね景色もね絶景なのですごく綺麗と思います。で、先ほど言ってた神立目馬、はい、放牧されてるっていうことなんですけど、今の時間はちょっと見当たらないですね。ちょっとどっか群れでねすごく広いので他のところに行ってるかもしれないで。はい、灯台の前まで来ました。灯台の方の前に来るとね、寄付金参観っていう形で300円払うとねこの中に入れるみたいなので、ちょっと入っていきたいと思います。はい、ここ入り口に書いてますけどインスタグラムがあったりとか、あとグッズ販売もなんかいろいろしてるみたいですね。はい、ここから階段で登っていくんかな。そうですね。あんまりちょっと広くない感じですけど、でも人一人やったら十分上がっていけるかなっていう感じ。あとこの手すりとかね、この壁の木の板っていうのかなは結構なんか新しく張り替えられてる感じですね。よし、これ結構登るな。で、階段128段あるみたいです。そのうちの今40段を超えたとこ、まだまだ半分もいってない。ここで60段、半分ですね。もう足がねちょっとプルプルしてきてますね。はい、80段3分の1、もうちょっと息切れがしてきてます。これ結構きついな。よしよし、なんか扉が見えた。ゴールか。あれあれ、段の一段一段が広い。しかもなんか天井が狭いですよこれ。よし、来ました来ました。おお、灯台のね
光ってるとこ、ライト出してるとこか、あそこね。はい、ということで灯台頂上登りました。はい、灯台からの景色はねこんな感じになってます。あそこにねボーダーバンクスも止まってますね。はい、おー、すごいいい景色。ちょっとねこれ高所恐怖症の人はもう絶対無理なやつやって言いながらも、マルパも若干ちょっと怖いですけど、足ブルってる、階段登ってブルってるのかな。はい、ちょっと息切れしてますけどね、すごいいい景色。これ300円でこのね景色を、買えるわけじゃないけど望めるのはすごくちょっとお値打ち価格かも。はい、ぜひねこちらの方皆さんもねちょっとしんどいですけど登ってみてはいかがでしょう。ということでね、ちょっとまた次の目的地に向かいたいと思います。では行ってきます。はい、こちらの灯台の方なんですけど、実は作りがですねレンガ積み、はい、二重のレンガ積みになってるみたいですね。はい、こういったことで1階の部分ではね、はい、こうやって中を見ることができます。で、このレンガ造りでは日本一ね高い灯台っていうことでね、はい、登れる灯台でいうと16日本にあるみたいで、そのうちの一つっていうことだそうです。はい、今はですね青森県の大間町の方に来ました。はい、こちらね、大間温泉海峡保養センターということで、ちょっとお風呂の方入ってきたんですけども、こちらの方ですね大人400円で入ることができます。で夜はね21時半までやったかな、はいっていう感じになっておりまして、はい、いいお湯で、サウナもね結構広々しててね、大浴場も洗い場もむちゃくちゃ広かったです。ただ残念なのがシャワーのね出がすごく悪い、100段階評価で1っていうかね、もうほとんどね蛇口でこうなんか垂れてるようなぐらいの感じでしたね。はい、ただいいお湯をねお安く、はい、入らせていただいたので、それはねすごくありがたかったです。ということでね、はい、さっぱりしたんで次行きます。はい、こちらですね大間崎のキャンプ場、無料キャンプ場の方に着きました。多分ねフェリー北海道行くのに乗るにはここが一番ねいいのかなという感じです。フェリー乗り場までねだいたい 2.5 キロぐらいで、あそこにね炊事場とかもあるし、でこちらの方ですねトイレとかもあります。はい、ということで、裏の方はね結構マグロが食べれるお店がいろいろとあるみたいなので行ってみたいと思います。はい、もうすでにねこの無料駐車場の一角にねこうやってマグロ屋さんがあったりしますね。でこんな感じで結構ねいろいろいっぱいあります。はい、このあけみちゃん号というねちょっとお店の方で、ご飯をいただきたいと思います。実はねここ前調べでここを目的にしてきました。では楽しみです。行きます。はい、マグロ丼です。二色丼、ウニとマグロの二色丼ですね。はい。あとビール。はい。あとマグロの血合いもいただきました。はい。いただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。まずビールから。乾杯。うまい。マグロいただきます。赤身から。うまい。白子いただきます。なるほど。結構ちょっと固めですね。固めじゃないと持たないんです。持たないですね。添加物一切入ってないし。だから乾燥だけだから固めに干さないと。なるほど。ほんまにもう自然に。自然ですね。自然のタコの味と。ごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、あけみちゃん号さん行ってきました。もうむちゃくちゃいいお母さんでね。
1時間以上ねちょっとずっと2人でおしゃべりさせていただきました。なんかお土産にこのタコのなんかとクラッカーといただいて本当にありがとうございました。ぜひね皆さんもこちら大間に来たらね明道暗号さん行ってマグロの方いただいていただけたらと思います。はい、多分ねマグロの方も今は、去年のマグロになるのかな。はい、もうちょっとね寒くなった時がね今年のマグロっていう感じになると思うんでぜひ。はい、で今はですねこちら大間崎のね、はい、今夕日が見えてます。ちょっと雲がかかってますけど、あとこの有名なねこのマグロのモニュメントがあったりしてね、はい、っていう感じです。はい、はい、ということでね、今回はですね、青森県、ね下北半島というかなを、ぐるっと回ってきました。はい、ぜひねまた次の動画もご視聴いただけたら嬉しいです。それではまたお会いしましょう。バイバイ。